高浜町議会基本条例案の提言に向け調査・作成を進めてきた関東学院大学の学生による最終発表会がこのほど行われ、学生の視点を生かした議会基本条例案が提案されました。高浜町議会では議会基本条例の制定を進める中で専門的な検証が必要との考えから、全国の自治体の議会に関わる関東学院大学の牧瀬准教授をアドバイザーに委嘱しました。また町議会の若者の視点が欲しいとの要望により、牧瀬ゼミの学生が政策提言を行うことになり、これまで町議会とウェブ会議を重ねながら高浜町独自の特徴的な条例案を考えてきました。発表会では牧瀬ゼミの学生30人が4つのグループに分かれてオンラインで提言を行いました。学生たちは全国の条例を精査した上で高浜町議会の基本条例案を考察し、良い点・改善点の指摘、学生の視点から他の条例にない特徴的な規定の提言を行いました。このうちグループの一つは、ICT 技術の積極的な活用や議員の居眠り禁止規定などの条例案を提言しました。発表の後、小畑憲人議長が公表を述べました。提言の中で、やはり我々ではとても思いつかないような、条文規定についても、提言いただいたと思います。最近のこととしまして、いわゆるその ICT の活用といいますか、推進といいますか、そういうこと、それから SDGs の、ことについても、しっかりと盛り込んでいく必要があるという、提言が多かったように思います。私たちはご承知の通り、原子力発電所の立地自治体の議会です。それで我々がその特徴的な議会の基本条例を作るとなればですね、やはりその原子力発電所が存在しますので、そのことに対して議会がどう対応していくのかという条文が必要ではないかというような提言もございました。町議会では学生たちの提言について吟味し、3月定例会での制定を目指したいとしています。